八木木工所です。創業以来50年以上にわたって別注物の店舗重機や家具を作ってまいりました。大東市にある深北緑地の近くで営業しておりますので、木工に関するご相談などはお気軽にお越しください。お待ちしてます。